大変味のある昭和のまま時間が止まったような十八番屋さん、西大路三条の焼肉屋さん行ってまいりました。93歳のおばあちゃんとその娘さんがお二人でやられてるという、非常にもうなんかね、お家にお邪魔したようなお店でございます。飲み物と食べ物のメニューがこれで、みんな何頼んではりますかというと、ホルモンって言ってはったので、でホルモンというよりもこれ多分ハラミなんでしょうかね。このホルモンと上身のと、あれやったっけ、骨付きカルビ言いまして、でチシャナで、キムチはもう初めになんかついてました。150円のライスを言うと、このもやしスープがついておりました。もやしスープ単品で言うと100円でございますので、もうライスを言った方がお得でございますね。でこれホルモンといってもこういう本当にお肉なんですね。ハラミなんちゃうかなと思うんですけど、でうちのちょっと甘い味噌なんですよという話で、ご飯が進むタイプのやつですねこれね。でこれもまだじゃあ骨付きカルビもいってるか。これ骨付きカルビですね。チシャに乗せて、いただきます。チシャと合わせると美味しいですね。ちょっと塩分の関係で味噌を乗せておりませんが、味噌もついてきています。で上身のコリコリですごい美味しかったです。これ上身の最高でございます。ご飯もおかわりしたかったんですけど、実は、ビールは瓶ビールですね。でこれ、バラ肉追加でございます。このバラ肉ですね、タレはもう全部同じようですね。塩とかそういうのじゃなくて、あ、これ味噌です。でちょっと味噌をつけてチシャに巻いて、いただきますと。いやなんかね、もうほっこりと、あれなんですよ、なんかなんていうんだろう、昔ながらの、焼肉屋さんというか、もうお母さんの対応も、もう初めにね、飲み物何いたしましょうとかじゃなくて、とりあえずお茶持ってくるわなみたいな、なんかねあったかいお店でございましたね。いやこういうところちょっと行って、顔なじみになって、お母さんまた来たでという感じで行ければなと、とっても思い良いお店でございました。18番屋さんでございました。チャンネル登録よろしければこちらでお願いいたします。それではまた明日です。ありがとうございます。